20億円の新居ハウスツアYouTube、 どうもヒカキンです。はい、タイトルにある通りなんですが、なんとこの度私ヒカキン20億円の新居に住むことになりました。ガチ？え？ガチで買ったのを買って？もちろん20億払って購入しーてなくて賃貸です。はい、賃貸大好き。まあもう見てわかる通り庭付き、そして室内温水プール付きです。やばいよね。でなんとね、ここ外だと思うじゃん。これ敷地内なんですよ。家の壁の中っていうか。で今までも僕ね、よく引っ越ししてきたと思うんですけど、今回大きく違う点が2つあって、1つは初めての一軒家ということで、2つ目が実は前の家も残してあります。なので2つ目の拠点になります。破産。それではハウスツアースタート。はい、ここが玄関です。オープン、ゴー。どうぞ。ここがエントランスホールです。じゃあ早速いきますか。僕も引っ越したばっかりなんで、ちょっと全部しっかり分かってるかまだ微妙なんですけど、これ初めて開けるな俺。お、これは服入れるやつだな。これすごい奥行きあるんだけど、これもう内見してる時からさ、やばいやばいってずっと連呼してて、で奥行くと、あ、これが下駄箱ですね。シューズクローゼットといいますか。うーわ、こんなに靴買えない。全部に入るぐらい買ったら破産してる。これ何足入んのよ。体育館っていうか、もう学校の下駄箱クラスですねこれね。やべえ、数足しかないんだけど俺。でこの奥がすごくて、どうぞ。ここがね、これ玄関のすぐ近くにシャワーが2個あるんですよ。内見の時に、え、これなんで玄関のところにシャワーあるんですかって言ったら、これペット用です。ワンちゃんとかが多いのかもしれないんですけど、散歩してきたり外で遊んできて、ここで洗うそうです、ワンちゃんとか。マジかよ、俺用でいいだろこれ。丸尾と毛布を洗えるね。でペットシャワーからのこちらです。このドアいきますよ。オープン、じゃじゃーん。ここはガレージです。ガレージでーす。うおー、広い。車3台は止められるね。普通に大きい車、高さもあるし長さもあって、こりゃいいや。税金も来れますね、気軽にね。うわー、まあ僕ね運転しないんだけどね。ただいろいろね、人呼ぶ時とか
なんか撮影機材持ってくる時とかね、駐車場めっちゃ助かるんで。はい、で次がもういよいよこれ家の中入っていくんですけど、僕が大好きなおー自動だ自動だ、トイレその1、これ来客用トイレですかね、玄関なのでめっちゃ広い。コンセントあるから、あのここで住めますね。僕ダントツで過去最高の広さですね、このトイレ。いやーすごい。んよしたふんって感じでね。これ気づいた、まさか、待って待って行くよ。自動だショッピングモールや。そしていよいよこちらが、はい、エントランスホールなんですけど、この奥がリビングになってます。で僕本当にこのリビングに惚れてここ住みたいなって思ったんですよね。まずこのねライトが綺麗でね、なんかこうリビングまでポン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 って光ってて、これ夜もっとねすごい綺麗なんですよね。でこっちには庭がバーンって抜けてて、後でちょっと庭で遊ぼうと思うんですけど、それではリビングへどうぞ。いきますよ、せーの、オープン。うらーうやばいやばいうわぁ、71畳のリビングです。この天井の高さがさ、めっちゃ高くて声がもう響いちゃってさ、逆にこれ動画大丈夫かなってぐらい響いちゃってんだけど、いやこれ体育館かよみたいな広さです。超響くからさ、拍手も響く。でね、この庭側のガラスも天井まで全部ガラスで、そのまま外出ていけそうなガラスになってます。でこのガラスのなんかブラインドがボタン一つで全部ビーって下げることもできます。やばいよねこれ。あとこれがねおしゃれで、なんか光ってるんですよね、この壁金色に。これ完全に金一族仕様ですね。うわもう俺真っ黒だし、もうなんか逆光ですごい光ってんだよ。それでは続きましてキッチンへどうぞ。うわいやすごい。うわこれ何キッチンって言うんだ。うわキッチン。なんだろう、アイランドキッチンなのかな、なんて言うんだろう、なんかね U 字っていうかね、アルファベットの U みたいになって、自分がこう要塞みたいになんか囲まれてる感じなんだよね。でこれね、このキッチンの内側がすごくて、見てほしいんですけど、
これね、これ何がついてんだこれ。え、これがまずほら、この辺がただの引き出しかなと思いきや、これ食洗機かな、これ。食洗機だ、食洗機でっかい。とか、これが何、え、これ電子レンジ、これ電子レンジ備え付けですね。よかった買わなくて。で、グリルとか魚焼くやつ。あ、ここは開かない。ここ小魚かなと思ったら開かない。こういうとこはあのお皿とかそういうやつかな。すげえ。あ、で IH っすね、安全。だからこの家は火が出るとこがないってことか。うん、 IH3 口で、ここに、あ、これライトとかあんのかな。おお、すげえ、すごいすごいすごい。あとね、蛇口っていうのかな、あの水道がさ、なんかパリピ仕様なんだよね。なんか光ってて、でなんか出なくて水が、あれと思ったら、ん、タッチ式なんだこれ、光ってんのよ。夜来るとこれなんかパリピみたいになんか光ってんのよ。おお、止まった。なんじゃこりゃ。で、キッチンのこの背中側っていうのかな、ここにこれなんだ、ん、なんだこれ、ん、おお、なんもない、なんもない。なんだこれ、なんか電子レンジとかなんか何かしら置くやつかな、もしかしたら。あのコンセントがあるので、これは何、またなんか焼くやつ、これ。え、何これ、パナソニック家電収納、わかりまへん。なぜかコンセントがあるんだけど、これ中に。まあこれはね、一つ目の謎ということで、わかりません。これでキッチン終わりですねって言いたいところなんですけど、これね、すごいのがあって、実はこの両サイドにあるじゃん、同じ長いこの開く扉、これ開くと、いくよ、せーの、うい、これなんとね、全部冷凍庫、これ全冷凍、これやばすぎんのよ。氷とか全冷凍庫、壁に埋まってんのよこれ。レーブラフラハー、読めない、海外のブランドっぽい、レーブラフラフラハー。え、じゃあこっちはって思うと、そうそうなんです、こちらはオープン、ほら冷蔵庫です、これ全部。こっちもレーブラフラフラーですね。やばくねこれ。はい、以上キッチンでした。これは料理頑張んなきゃな。で、キッチン裏の方なんですけど、いよいよプールが見えてきてるんですけど、いきます。まずキッチンの真裏側、ここはうお、ここあのパントリーっていうのかな、食材とか置いとくところ、多分めっちゃ広いんだけど。で、え、あ、なんかタンスある、なんか、あ、服も入れるのかなこのタンスに、とか思って、これ開けんじゃん、キンキンに冷えてやがる。冷凍庫、冷凍庫何個あんのみたいな。これ全部冷凍庫なんだよ、キンキンに冷えてやがる。何入れんだろうねこれね、どういうことなんでしょう。相当冷凍が好きな方が住んでたんでしょうかね、うん。で、こちらがすっげーでかい、冷蔵庫いっぱいありすぎーすっごくないこれ、超でかい冷蔵庫、よいしょ、でかこれだけで本当は十分ぐらいね、うん。お、取って横だこれ、おー、でかー、やば。はい、ってな感じの食物置き場でした。はい、そして、あ、プールの前にここ、こことんでもないですよマジで。いきます、オープン、ふっ、おー、これはこれはまさに、おー、自動でついた、自動でついた、おー、トイレ2、はい、トイレその2です、はい、うん。ここもブラックだな、トイレ、ブラックトイレだーって感じでね、はい。あ、なんかここがおしゃれだね、この木の木目調っていうか、トーンの落ちた木ですね、いいね。おお、流れちゃった、もったいない。十分広いね、ここもトイレットペーパーの積みがいがあるな、これな、うん。はい、そしていきますよ、これが決め手になりましたね、僕今回本当にここに住みたいっていう。いきます、こちらが、
室内温水プールや。このプール見て絶対住みたいって思って、東京都内にこんな家あるんすねっていうね。ちなみにね、プールの全長15メートル、幅 2.5 メートルで、ここ61畳の室内温水プールです。だから冬でも温かい水で風呂じゃねえやプール入れます。でね、さらにここっすね、これもう南国で見るやつじゃん。よいしょよいしょ、南国だ。これはちょっと大丈夫かなってくらいやばいっすね。これ頑張って家賃払わなきゃな、これ。で、一番この奥見ると、なんとね、あら、シャワーついてるんですよ。ここでね、なんか温度とか切り替えられたり、あとなんかここにシャンプーとか、なんかね、ボディーソープとか置けるよ、ような、なんか棚みたいのもある。いいですね。だからちょっとプール冷たくても、あったかいシャワーがね、冬浴びれたりとかもあるかもね。いいじゃない。じゃあちょっと、泳ぐか。めっちゃ気持ちいいな、これ。いや、庭が見えてんのもいいよな。いや、これやばすぎる。マジでやばすぎる、これは。
ールには自動開閉シャッターがついていて、ボタン一つで閉まります。これでプールを衛生的に保てます。最高！ここが庭だい！初めての庭ですね、僕。東京来て十何年でね、まあもう見ての通り大自然、大きい木がね1本2本3本4本5本6本7本8本とか生えてんのかな、うん、で大自然で、あのね、虫とか動物とかめっちゃいるのよ。やばいでしょ、いろんな動画撮れそうだなみたいな。まだねここ来てほんの1日2日しか経ってないんですけど、なんかねヤモリとかハトとかカマキリとかあとバッタとかね、めちゃめちゃいてね、これからもっと出会えんじゃないかなみたいな。でもうねちょっと見えてるんですけど、大自然の次にやばいのがこちらです。これ壁です。いやマジで高いのよこれ。何メートルあんのかな、なんとなく僕がね 3,4 人分ぐらいありそうなんだよね。だから5、6メートルくらいありそうだよね、マジ。そうだから家の敷地内が全く外から見えないんですよね、壁で。だから庭もヒカキンさん家の外映しちゃっていいんですかっていう感じしたと思うんですけど、実はこれ全部家の敷地内なんですよね、壁の中ね。そうだからね、この壁もすごい魅力的だなと思ってね、ここにも惚れたんです。そしてこちらは大自然、木がねめちゃくちゃ生えてるんですけど、これとかねすごいんですよ。これオリーブの木なんだよね、オリーブなってるんですよ。じゃあねこの庭で乾杯ってことでもうサッカーとかもできちゃうかなと思って、サッカーボールもね買ってあるんだけどね。しょい、やっぱり新居一発目はコーラでしょ。うわっしゃ来た。じゃあ行っちゃうかな、ね、サッカー日本代表ひかちゃんこれね張り切って買ったはいいけど、これ蹴り飛ばせねえな。ティファニーなんですよこれ。これね10万円以上しました。だからね今日ねここで庭でなんか蹴ろうかなとか思ってたんですけど、正直もったいなくて蹴れないんで、まあ、ここにねこうやって鑑賞用としてね、飾っておきたいと思いません。おー、さあ始まりました、サッカーワールドカップ日本代表。さあゴールなるか、うっ、さあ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 、はっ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 はい、ほいほいほい、お、壁があるから大丈夫、壁があるから大丈夫もったいないって感じでサッカーできるんですよ。いやもったいな、このボール蹴るために買ったんでね。
ほらうまいうまい。あ、はい。って感じの庭です。で最後にこれ庭で祝砲打ち上げたいと思います。やっぱこれだぜ。行くぜ。新居ファイヤー。うわあ。うわちょっと待って。うわうわ掃除しなきゃ。2階行ってみよう。それでは2階に行きます。2階も3階もまだあるからね。それだうわ階段いいわ。運動になっていいわ。うえおーし、ここがまあ一応2階ですね。はい、あの部屋がね結構あるんですけど、まずこうここいやなんか1階と違って普通でいい、生活しやすそうなんだけどさ、この部屋なこれここ何なんだろう。え何これ。あ、精神統一のねエリアね、ここは、うん、謎ですね、これ何なんだろう。謎ですね、はい、分かんない。で結構いい感じの収納はあるね。うん、いい収納で2つ目の部屋こちらです。同じぐらいの広さなんですけど、はい、いいじゃんいいじゃん。うわーこれゲーム部屋にしてーな、なんかないいな。でねこっち入ってきてもらうと分かんないけどね、こっちは収納がこのガラガラタイプ、これもいいじゃん。なんかゲーム部屋だとしたらこういうとこに機材とか入れられそうだな。うん、こっちまであるからね。うん、広い、いいね。そしてさらに3個目の部屋何個あるんだろうっていう。でここはね床黒いんですよ、ちょっとかっこいいんだよね。でこのね2階何がすごいかっていうと、ほらベランダなんだよ、ベランダ。うん、よっこらしょっとおーい、このベランダがさ横幅すっごい長くてすっごいのよ。これでね誰か呼んでね行くわよはい行くよはいって感じでからのはいよっカメラマンに激突しました。この度は大変申し訳ございませんでしたっていう遊びができちゃうんですよね。すげえ。おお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 おはい、というわけでね、やっぱりヒカキンといったらダンサーですから、ここあの鏡見てね、あのダンスレッスンですよねこれね。うん、いいダンスだね今日もね。うんうんうん、いいっすね、あいいっすね。手のは冗談で、これ後ろ見ると分かるんですけど服かかってるでしょ。なんとここクローゼットです。どうぞ僕の洋服クローゼットをご覧ください
うん、あれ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 、はい、最近買ったね服を並べたんですけどね、足りねえ、全然足りねえ全部満タンになるまで服買ったら、ハンさん、どういう人が住んでたんだろうねここ、マジかよ。まあ確かにね、家族とかで全員の服かかってたら、いや行かないな、行かないよなこれ。すげえ。いらっしゃいませぞ、ご試着どうぞ。あ、こちらですか。これさっき入ってきました。これ今日のさっき入ってきたんで買ってください。ショップ店員じゃん、服屋さんじゃん。はい、続きまして、ここはランドリールーム的な、乾燥ルームみたいな、洋服をここでね、洗濯機がついてて、ここで洗って、もちろんこれ多分乾燥ついてるんですけど、自然に乾かしたい時はここに干して、なんかね、これがもしかしたら乾燥機かな、熱風出るのかな、ここ閉じてガーンって、ここで洋服とか布団とか日差しがバーンって入ってくるんで、干すところみたいです。はい、そしてここですね、ここはやばいっす、マジでマジでやばいんですよ。いきます。あー、ドキドキする。3、2、1、ファイル。トイレ3。ここもまたトイレットペーパーを積み上げたい気分になるな。あ、ここにも、ここにもなんか収納があるのか。あ、トイレットペーパーたっぷり詰められそうで本日3回目ので、あ、ここも自動。おお、すごいすごいすごい、自動ですね。おお、はい、そしていよいよこの奥はお風呂です。でね、ここら辺収納がすごいんですけど、これはタオルとか着替えとか入れるやつかな、うん、おそらく。で、こちらですね、やばー、ホテルだ。ここはメイクルームだそうです。まあでも、いわゆる脱衣所的なエリア。これだって鏡になんかライトついてるの、ビューティー系 YouTuber みたいな。じゃあ俺や。で、こことかもね、なんかなんか置物とか、もしかしたら化粧水とか置くところなのかな。やべえ。おお、収納すごい。で、ここ自動だ、すげえ。でね、僕すっごいお気に入りのポイントがあって、まあお風呂の横なんですけど、実はね、こういう、まあ、収納山ほどねあるんですけど、こうやってなんだけど、実は一箇所やべえものがあって、それがここ。3、2、1、ファイル。これはまさかのこっ、ういって、これね、大好きななんかね、炭酸ジュースとかね、キッキンに冷やして、こっから取り出して風呂上がりにね、ここでってためにあるっぽいですね、多分。はい、それではもう奥に見えてるんですけど、プールじゃなくてお風呂行ってみましょう。これなんか床暖房とかついてんな。うわー、これは庭の木が見えてる。やべ、でかー、でかー、やばー、これ、いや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 、パリピやん。今の住んでた家の3倍ぐらいあるな。やべえ。それもなんかシャワーみたいなのついてんだよね、ここに。何これ、出してみっか。どうやって出すんだこれ。おお、消防車だ。何これ、やば。どっちかがシャワー。おお、やべえ、ちょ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 
こっちか。違う、シャワーが。出し方はわからないな。やっちゃった。やっちゃった。巻き散らし。使い方がわからん。横にはシャワー。うお、なんか2個ついてんじゃんこれ。あ、こういうシャワーもマジでやらかしたらこれ終わるから。あ、そうですね。こういうのもあれば、これもあるんだ。うわー、ちょっと。思ったよりこうなってきたね。こう、これもあるんだな。すっごいじゃん。こっちは？これ、かくれんぼ用です。これ。うん、何ですかここってことで2回終わりですね。これで次は3回へゴー。いや、階段いいね。さあ3階です。3階はですね、これすごいっすよ。これはあれ、これはジムだやばくない？これめちゃめちゃね、いろいろもともと置いてあってね、このぶら下がり健康器もあってね、こうやってね、ふっ、やべっ、やべっていって懸垂1回しかできなくなってる。あれ、ん、なんだここ、ん、いや、なにこれ、え、なにこれ、え、なにこれ、え、なにこれ、おいちょ、おいちょ、なにこれコンセントが3箇所あるんだけど、これ何、まさかここはゲーム部屋か。この奥でカタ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 、確かにこんくらいのスペースあればいいからな俺。あ、そしてですね、ウエスト周り気になってますからエクササイズしてね、これね、腹筋ローラーでこうやってってで、これ俺これやるの高校生の時ぶりかな。ベンチプレス、まあ大丈夫です、これ軽いんで、え、大丈夫ですカメラマンが心配しております。大丈夫です、これ15キロ30 45キロ、できないに決まってんじゃん、90キロなんだから。自分の半分の体重も上がんなかったらお前話になんねんやってほしい。皆さんはちゃんとねサポートしてもらってくださいね。僕はちょっとね、あのスーパーマンなんでね、いきます、せーの、あ、軽い、はい、せーの、余裕、1 2 3、あー、なんか引っかかった、やべ、これ自分で引っ掛けられるようになってる、助かる。これは、まあ、60キロぐらいまでいけんだろ俺でも。よし、うわいいねこれで、ここにダンベルがありまして、これでかっ、あ、これ10キロ、え、10キロ以上あるの多分これ両腕、そんなある、まあいいや、わかんないわかんない多分10キロぐらい重たこれで、これバイクマンですね、バイクマン。ただね、俺思ったことがある。もうここで運動したらね、それはもう最高なんだけど、一軒家って階段とかあるから運動になるな、これやんなくても。いいね。で、ここでもうダメだ、汗が止まんねえって言ったらね、なぜかこっち寝室なんですよ。なんで？なんで？なぜかこっち寝室、なんで？筋トレマニアの部屋だよ。おい、ここ寝室広。雰囲気いいな。なんか時計なんかもついててね。で、一応寝るときはベッド多分こう置くのかな。あ、でもこっちでもいいんだな、ちょっと好きに置きますけど、ベッドも買ってなくて注文すらしてないんだけど、
ここが寝室ということで、今までの僕の家の倍ぐらいあるかな、これ25、6畳ぐらいあるかな。ここでもバー開けそうだもんな、なんかな。これほら、あったけー、すっごいあったかい、真夏にあったかい、気持ちいいなって感じで、目がって感じなんですけど、あ、そしてね、こっちがですね、外に出れるんですけど、出るとほら、おすげえ、おいこれ、あ、気をつけないとやばいなこれ、まあ、もしかしたら木に引っかかってギリ助かるかも。いや助かんないね、はい、気をつけます。めちゃくちゃ高え、ここ、やべえすごい、うわすごい、寝室にこんな高いベランダあるなんてね、いやすごい、うわいや高いなここ、いや、もう浴びたい、もう浴びたいわこれ、あったかい、ポッカポカ、外ももうね35度くらいあったのに、あったかいって感じで、次が、いやちょっと待って、何このトンネル、何これ、これなんとね、ペットが自由に通れる穴、トンネルだそうですこれ。ちょっと行ってきますね僕ね、ここで、はい、犬を また悪さするんか。そしてこちらが、あれあれ嘘でしょこれ、いやえ、でっかえ、これもジャグジーついてんじゃん、風呂ですねこれ。なんで2個あんのって話なんですけど、寝室の真横なんで、もしかしたら普段使いでよく入るのはこっちの風呂ってことなのかもしれないね。風呂入ってすぐに寝られるから、この時点で今の僕ん家の風呂よりもかなり広いっすね。なにこれ、でこれさ、水道なくねって思ったんだけど、これ大丈夫だ、え、これなんですかこの水道、なんでこんな低いん、いやこれどういうことこの低さ、ママ顔面ヒットだよママどっから出てきた今、はぁ、これか、わかるか、わぁびしょ濡れじゃねえかよ。で、こちらが、あ、ここやばいっすよ。大変なことになります、ここは。3、2、1、ファイアー。ふぅ、お、広っ。あ、ここは、ん？トイレ4。掃除できる自信ねえよ、トイレ4個。はい。水浸しだけど。最高なトイレだな。ここもここ詰めるな、トイレットペーパーな。うん。って感じで、ここも、うわ、でっか、これ水道。全部自動だわ。掃除しやすそうだな、滑らかで。で、あ、もういよいよ3階も終わりだね、これで。ここ。いきます。オープン。ほらー、ここはですね、うお、物置ですね。広っ。かくれんぼ用だな、これ完全に。めちゃ広い。はい。ってな感じの3階でした。これで一通り、まるっと、わーお、20億円ハウス。回れましたね。いや、疲れたな。はーい。というわけで、あっという間にもう夜になりました。これね、見ての通り夜になるとね、結構雰囲気変わるんですよ。リビングへどうぞ。これがね、ガラッと変わるのよね。朝は爽やかだったじゃん。ほら、うえー、なんかあったかい感じなのよ。うわー。で、こう外をね見てもらうとわかるんですけど、木がライトアップされてるんですよ。
これが綺麗でさ、すっごい。いやー、勝手につくみたいなんだよな、これ電気。綺麗だな。ミュージックビデオ撮りたくなってくるわな。スタジオ代タダだからな。やば、よいしょ。さ、夜のお外、庭は綺麗かな。うわ、 うわ、めちゃくちゃ綺麗じゃんこれ。やばやばそう。だけどね、カブトムシとかクワガタとかいないかなとか思っちゃうね。ちょっと懐中電灯で見てみようかな、冒険してみようかな。いやー、すげー。そいじゃ探検しましょう。おお、すごいすごい、懐中電灯で思いっきり照らせるな。今度なんか虫捕り企画やりたいな。なんかいるかな。特になんかいないな。ていうかもうこの木とかさ、塀ぶち抜けてさ、塀よりもなんか2メートルぐらい高くまで伸びてる。すごいよ。いやー、最高だなこの庭。あれが生きてるやつだ、セミのさ。待って、お前あれに、やばい、見てこれ、セミのさ、生まれる前の、てか抜け殻って名前しかわかんないんだけど、セミの幼虫、幼虫、生まれる寸前のやつがいる。カニ見て、これかわいい。よしよし、オッケー。立派なセミになるんじゃぞ。ありがとう、現れてくれて。嬉しいわ、マジで。いやー、はい、てなわけで、まあ、正直ね、今日一日ハウスツアーもうがっつりとねやったんですけど、今になってもね、自分の家と思えないですね。夢みたいですね。まさにこれこそ真の YouTube ドリーム、 YouTuber ドリームなのかなと思いました。今年で YouTube 始めて16年目になるので、まあ、本当にね、がむしゃらに頑張ってきてこんな家に住めるようになったっていうことを心の底から嬉しく思います。ここね、もう何年もないくらい本当に YouTube 頑張ってきてよかったなっていう、そう思える日でした。そして YouTuber をやってなかったらね、絶対にこんなところにね住めなかったと思うんで、本当に YouTuber っていうね職業を誇りに思います。皆さん、もしよければこの動画、グッドボタン、評価ポチッとよろしくお願いします。このヒカキン TV のチャンネル登録もぜひ。その他、私ヒカキン Twitter、Instagram、TikTokスレッズもやってますので、説明欄から SNS フォローよろしくお願いします。じゃんけんタイム、いきますよ。最初はブンブン、じゃんけんポン。ヒカキンはグーを出しました。バイ。登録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